それで、カガリ、調子はどうだ？調子？調子か…なんだかよくわからないかな。よくわからないとは？ふとした瞬間に思い出すことがあるんだけど、それが自分のものなのか、クリスさんのものなのか、わかんないの。難しい数式とか、実験とか、理解はできてないんだけど、知ってる、みたい。あ、マヒリちゃん、時間。あ、ほんとだ。ねえ、オカリン。この後、カガリちゃんのこと任せていいかな？これから学校で進路についての説明会があるんだ。マユシーたち、どうしても出なくちゃいけなくて。すみません。謝るなって。心配しなくていい。カガリはちゃんと家まで送っていくから。ありがとうございます。それじゃあカガリちゃん、また明日ね。うん、ママ、また明日。
やっぱりすごいよね。人も多いし、お店もたくさんあるし、ここがあの秋葉原と同じ街だとは思えないな。未来の秋葉原はどんなところなんだ？一言で言うと、そうだな、瓦礫の山かな。まあ秋葉原に限ったことじゃないんだけどね。俺の方こそすまない。でも俺はもう。ストップストップ、今日はそういうのはなし。せっかく外に出たんだからもっと楽しい話しようね。ああ、
お帰りにゃさいませ、ご主人様。あ、オカリン、それにカガリニャンも。今日は混んでるな。そうなのにゃん、今日からアニメとのタイアップキャンペーンが始まったのにゃん。おかげで大繁盛で満席なのにゃ。30分くらい待ってもらったら入れるようになるんやけど。そういうことならまた今度にするよな。うん、もっとゆっくりできそうな時に出直してくるね。せっかく来てもらったのにごめんにゃ。すごいね、どこも人だらけ。まったくだ、わざわざ外で飯なんか食わずに家で済ませればいいものをでもそれって私たちにも当てはまるよね。ラボで食べよっか。言っとくが、俺は料理なんてできないぞ。私も。簡単なものでいいよ。あ、私あれ食べてみたかったんだ。ほら、お湯かけて食べるヌードル的なの。カップ麺か。あんなものでいいのか。未来だとね、工場がいっぱいなくなっちゃってなかなか手に入らなくなっちゃったんだ。ダルおじさんがいつも食べたい食べたいって言ってて、ずっと気になってたの。
大丈夫？いきなりなんでそうなる？だって大切な人っていうのはそういうことでしょ？あ、で、どうなの？好きだったの？そう。え？クリ。
ルカ子、悪いが、カガリのことを頼む。はい。マユシーも一緒に泊まることにするね。ああ、そうしてもらえると助かる。なるべく普段と同じように接してやってくれ。うん、わかった。カガリ、ひどいの？今は落ち着いてるが、一時はかなり混乱していた。やっぱり、クリスの記憶？ああ。ここまで来ると、もう間違いないだろう。
聞いてるのに。ヒヤジョウさん、スズハが最初に忠告したはずだ。これは作り話でも冗談でもない。スズハとカガリは25年後の未来からやってきた存在なんだ。タイムマシンでな。タイムマシン？そんなものが作れるわけが。その理論の大元を作ったのがマキセ・クリスだと言ってもか。そんなの。分かった、聞くだけは聞くわ。
一体何の話？
要だ。そもカガリさんの記憶を操作した人間はカガリさんの記憶を残すつもりはなかったと思うの。だったらもう一度カガリさんの記憶をきちんとした装置で脳に上書きしてあげれば、あるいは元通りにできるかもしれない。しかしそのためにはカガリの記憶データがないと。バックアップが取ってあることを期待するしかないわね。装置はどうする？簡単に見つかればいいけど。ないなら作ればいいわ。そんな簡単に。でも、クリスは作れたんでしょ？え？だったら、私にも作れる。うん。作ってみせる。問題は、記憶データがどこにあるか、ね。こればっかりは何とかして突き止めるしか方法がないわ。何かいい方法でも思いついた？いや、なんでもない。